はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。今日はですね、 Y ポイントで交換できる妖怪ランキングおすすめ、これをねランキング形式で発表していきたいなと思います。今回もですね、非常に使えるレアな妖怪がね結構たくさんあります。なので持っていないっていう人は結構ねおすすめです。交換ねちょっと考えてみるのもいいと思います。さあ第3位はですね、飛来神豪傑族の A ランク910ポイント。飛来神はですね単体攻撃ですね、非常に強力です。見た目的にもなんか可愛いよね。試練の4、ボスステージ28で豪傑族の最大ダメージ3000以上を達成しよう。オレンジコイン G、 こちらやっていきたいと思います。さあサポートはですね、桜の島攻撃力をアップする、富士の山こちらも攻撃力をアップ、そしてバケルトン攻撃力アップ、大角の神、まあこれはね使わないんですけども、まあ飛来神交換しない人はねこっちの大角でもいいかもしれない。まあでも飛来神の方が安いからね。さあやっていこう。さあプニクロに豪傑の最大ダメージなんで、まあ、結構ね、まあ、豪傑突破でやるのがね一番簡単だと思います。豪傑の種族効果がですね 30% つきます。なのでだいぶね違うんじゃないかと思います。あとはね、まあ、攻撃力アップを、まあ、重ねがけだよね、2回3回かけてやるとダメージがね上がってきます。そして最大ダメージ圏のミッションはフィーバータイム外でねやんないとカウントされないんで、このフィーバータイムは見送ります。さあ行きましょうか。攻撃力アップ、そして重ねがけ、まあ2回かければね多分いいと思うんだけど、今回3回かけで試してみます。そして飛来神、お24000、むっちゃ強え。なんだよこれ、出しすぎだよ。やっぱ単体攻撃強いよね。さあ報酬いただきます。第2位はですね、ハイパーミッチ1700ポイント、薄ら影の S ランク。さあハイパーミッチはですね単体攻撃、ハイパーな極太ビームを発射。さあ星のミッションいきましょう。薄ら影で最大ダメージ3000以上、こちらやっていきます。薄ら影パでいきます。さあ今回サポートはですね、三つ股の土シャドウ、そして三つ股の土 S、 そして攻撃力アップ、肉食い男、そして今回ゲットしたかぐやウサピョン。さあこんなキャラでいきましょう。ハイパーミッチーはさ、シャドウサイド、そして妖怪ウォッチ4とかねゲームやっている人はもう嫌というほど見たんじゃないでしょうか。だから妖怪ウォッチアニメなんかでもまあ大人気キャラクターの一人だよね。かなり登場率は高い。だからまあ強い弱いに関わらず、妖怪ウォッチ好きであればここはねゲットしておくといいと思います。なので今回ね Y ポイント交換で比較的リーズナブルにねゲットできるんで、まあありっていやありだよね。さあ一気につないでフィーバータイム入りましょうか。18か。さあ最大攻撃系のミッションなんでフィーバータイム外で打っていきます。さあ三つ股のづちが溜まっていない。はい、あのミッチーと三つ股のづちは一緒だからね、同一人物。さあ攻撃力アップ、そしてもう一回重ねがけします。ここでウサピョンは攻撃力アッププラスサボりっていうのがね非常に優秀だよね。この間サボってるんでじっくりねパズルしていくことができる。さあ打っていく。さあ行きました。さあ最大ダメージはねいったんじゃないかと思います。行きました。さあレベルも上げていく。
第1位はですね、これでしょう。ミスタースコップ G ゴールドですね。1650ポイント。さあ、ゴールド妖怪、こちら下消しプラスサボり複合技です。これはね、何かと使える。サボり秒数6秒、結構長いよね。さあ、75秒以内にクリア、こちらの星のミッションやっていきたいと思います。さあ、サポートはですね、魔人カーメン、こちらも攻撃プラスサボり、名探偵コニャン、攻撃プラスサボり、そしてうんちくま、こちらも攻撃プラスサボり、レイトン、攻撃力アッププラスサボり、こんなパーティーでいきます。まあ何かとね、このサボりがプラスアルファでついてくるキャラは、まあいろんなところでね、使いやすいんじゃないかと思います。さあ、スコップ、まあちょっとね、ゴールド妖怪あんまりね、最近はあんまり使ってる人いないし、あんまりこのプニプニでもね、アニメでも登場してこないんで、若干忘れられてる感あるんだけど、さあ今回ね、プラスサボりがあるんで、フィーバータイム外でちょっと使わないとあまり意味がないんですけども、ちょっとね、フィーバータイム手前から使っていきます。さあ、ここで攻撃力アップ、全体サボりなんでいいよね。さあ、そしてここからね、サボりっぱで必殺技連発していきます。だからサボってる間はさ、敵が攻撃してこれないんで、これはなかなかいいんじゃないの。そしてそのままフィーバータイムインと、ここでね、とどめさせたいなと思います。だから強敵相手の時とかは、うまくこのサボりっぱでね、いくとね、いいんじゃないかと思います。さあ、倒しました。さあ、70秒、いったんじゃないの。いきましたね、75秒以内。さあ、これを忘れてはいけません。殿堂入りです。大神官課題2800ポイント。ちょっとね、2800っていうことで高いんだけど、これは外せないでしょう。杖を左右に動かし妖怪プニを消すということで、まあ SS ランクなんで、そりゃ強いっすよ。そしてスキルがあります。自身の技ゲージが溜まった状態でスタート、そして復活もついている。スキルが優秀、まあ、必殺技も強いけどね。さあ、やっていきましょう。星のミッションで36コンボ以上、こちらやっていきます。さあ、今回ね、サポートとしてはね、覚醒ゴーエンジ、そしてクリスタル花咲かじ、こちらね、同じような必殺技持ってます。さあ、この、まあ、なぞり消しの一種かな、まあ、左右に振りながらプニを消す、まあ、なぞり消しの変形タイプみたいな。これはですね、非常にコンボもね、長くたくさんね、稼ぐことができます。なので、まあ、基本的にはフィーバータイム中に使うんだけど、まあ、ワイマネー稼ぎとかにも使えるし、ポイント玉壊しなんかでも使える。だからなかなかこれはいいんじゃない。これがポイント交換で確実にゲットできるってのは嬉しいよね。ガチャとかだとさ、もうどんだけ回しても出なかったりするんで。さあ、なぞり消し、もうこれで52コンボだから。そして覚醒5エンジ、これで100コンボ超えです。そして花咲かじ、だから1回で50コンボぐらい軽く出るんだよね。だからコンボが出るってことは、このスコアもね、稼げる。もちろんね、ダメージもね、すごく出ます。さあ、行きました。ワンフィーバーでフィニッシュ。さあ、軽く36コンボクリアです。さあ、それではね、おはじきバトルやっていきましょう。レベル50の課題。さあ、僕はね、今回特殊能力キャラがね、結構ガチャから運よく出たんで使っていきます。まずプニナンダ竜王、むっちゃ強え。これは本当に別格にね、今回のおはじきでは特殊能力が強い。ミスっても3200。この月見オロチにね、ミッションがついてもね、そこまではいかないんだよね。まあ、月見オロチも強いけどね。3200いきましたね。終了。お疲れ様。さあ、これで
さあダメージ的にはね、6479。そして Y ポイントが138ポイント。結構稼げます。620Y マネー。